こんにちは、メシャです。今回もこの動画を見ていて本当にありがとうございます。今回のですね、お話はですね、現状市場後退であるということについてね、ちょっとお話していきたいなと思います。2021年1ヶ月間弱になってですね、今から何しようかなと、そしてね、今何をしたらいいんだろうかっていうふうに考えている人もいると思います。で、僕もですね、この現状維持ばかりをですね、あまりにも気にしすぎて行動がね、できてなかった部分もあります。もちろんですね、普通に生活してたらですね、事業もやってますけども、生活してる段階で同じ店に行ったりとか、同じね、会社に、まあ会社もそうですけど、会社に行ったりとかで、同じまあコンビニでもそうですけども、で、通勤路だったりとかっていうところを同じ場所に行くっていうのをやっぱ変えてみないといけないです。これも現状維持なんですね。時にはですね、新しい習慣ということで、ちょっと通勤路を変えてみたりとか、電車の時間を変えてみたりとか、バスの時間を変えてみたりとか、行くお店を変えてみたりとか、何か自分に工夫しながらですね、生活をしてほしいなと思います。で、これ現状維持を、現状維持をするのはすごい安心して安定するんですけども、だけどね、やっぱり自然と習慣化されるのに後退してしまう。自分がね、進化しない。結局まあちょっとこう老けていったりとか、脳みそが回らなかったりとか、何かやる気が出なかったりとかするわけです。最近ね、僕もね、ちょっと気づいたことがあって、この名古屋からミスターおかちゃんっていう方がですね、昔ですね、動画編集をよくやってくれたお母さんもいるんですけども、その人がね、今福岡に来て一緒にお茶したんですけども、で、僕も久しぶり人と会ったんですよ。今までリモートワークだったりとか、カフェでね、仕事したりとか、誰にも会わなくても、もうメッセージ、 LINE のメッセージ、そしてチャットワークのメッセージにやりてるだけで、完結する仕事ですから、ネット販売とかね、フリマ販売とか、指示を出したりとかっていうところでやってたんで、久しぶり人に会うとですね、やっぱり何かこうエネルギー的にね、楽しくなっちゃってワクワクしちゃってですね、僕も明日からまたちょっと移動していろんなところに行ってみたいな。もともとですね、グローバルリッチミニマリストっていう、世界各国回りながら動画配信したりとか、ね、メルマガ配信したりとかやってました。その時ね、すっごい本当にね、楽しかったんです。でも最近コロナ禍のおかげで、ずっと一つの場所にしかいなかったんです。福岡の展示とかね、もう福岡県から出ることもなかったんです。出なくてもよかったから、まあ出なかったらね、やっぱり面白くないんですね。同じホテルに泊まったりとか、同じお店に行ったりとか、同じカフェに行ったりとか、何か新しいことを受けることがなくなっちゃって、で、自然とね、やる気もこう落ちてきて、よくないね、と思ってですね、今どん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 新しく古い習慣を変えていくために、また新しい習慣を取り入れて、そのためには一度反省したりとかする時間を自分で設けてます。ということで、現状維持に満足せずに、2021年、そして2022年に向けて、進化していってほしいなと思います。それでは、またお会いしましょう。この動画が良かったと思った方は、ぜひいいねと、そしてチャンネル登録をしていただければ嬉しいです。今回も動画を見ていただいてありがとうございました。またお会いしましょう。